こんにちは、ニケイです。今日はですね、南明薬っていうソウル駅の近くに来ていて、今日食べるのはサムギョプサルです。そしてね、今日行くところが日本人大歓迎しているサムギョプサルのお店で、すごくね、本場スタイルなローカルの方々から愛されているお店に行きます。それがこちらのロンドンミナリサムギョプサルというところです。入り口もね、だいぶ狭くてめちゃ穴場感あるんだけど、早速こちらに入っていきましょうか。カジャメニュー表にもこんな感じで、韓国語と同じ大きさで日本語が書いてあるぐらいだし、で説明文もしっかり日本語書いてあります。行き方とか美味しい食べ方がここにしっかり書いてあるので、韓国語できなくても全然 OK です。そしてここのすごいところが、野菜とかトッピングの量がものすごく大量にあるんですよね。これもう本当に大量にあってすっごいなと思って、そして頼んだのがこちらのサムギョプサルとチャドルバギです。今回頼んだこちらの2品が日本人の方からも人気で、お店の自慢のメニューだそうです。生サムギョプサル、そして韓牛春のチャドルバギ、そしてお店売りのミナリだったり他の野菜たちを一緒に焼いていって、サムギョプサル楽しんでいきましょうか。それで早速焼いていきます。焼き方としては、サムギョプサルをまず最初に鉄板の上に置いて、でキムチだったり野菜もね、徐々に置いていく形になります。ミナリもね、同じようなタイミングで置けばいいかなって、まあ、とりあえずトング使って焼いていきます。ちょっと注意点が、チャドルバギがすごく薄くて、サムギョプサルよりもやっぱりすぐ焼けてしまうんですよね。だから焼くタイミング僕はちょっと間違えてる感じするんだけど、すぐ焼けちゃうから、まあ後から焼いてもいいかなって思う。チャドルバギは一旦完成ということでお皿に移します。そしてサムギョプサルの他にキムチなどがあるので、こういうのも一緒に焼いていきます。一つかみしてそのままドーンって置けばいいと思う。そうですね、このように置いてください。キムチも置けたらもうミナリも置いちゃって、徐々に調理進めていきます。じゃーん、サムギョプサルです。まあ、初めてにしては綺麗に焼けてるんじゃないかなって思う。焦げちゃったけど。それではね、早速こちら食べていきましょうか。チャムケスミだ。生サムギョプサル、僕は韓国で生サムギョプサル初めて食べるんですけど、もうどういう違いがあるのかちょっと分かってないのでね、日本とは。早速食べていきます。同じようにチャドルバギもタレにつけて、このタレにつけて食べるのが一番最初にしてほしいことって社長さんが言ったので、タレにつけながら食べてます。そして途中から来たこちらはテンジャンチゲです。チャドルバギだったり豆腐が入った絶対美味しいだろうなっていうテンジャンチゲも一緒に注文しています。とまあこんな形で徐々にサムギョプサルだったりチャドルバギ食べ進めていって、思ったことが、まずお肉がチャドルバギもサムギョプサルもものすごいコリコリしてるんですよね。軟骨の唐揚げあるじゃないですか、あれもコリコリっと食感あると思うんですけど、あのコリコリ感がお肉に、まあ、全体ではないけど
大部分にコリコリ感が出ていて、こんなお肉食べたことないって思いました。なんか他のお肉とは違うような、またそういうコリコリ感が出てるような部位使ってるんですかね。あと生サムギョプサルなのだかなのか、嫌な油とか、まあ、変な風味とか臭みとか、冷凍してない分そういうのが一切なくてね、ものすごく食べやすい。まあ、産地とかもあるのでね、このような形で、まあ、乗せたい分だけね、僕は乗せて食べてます。もちろんね、一口食べるのもかなり大変ですが、あれぐらい乗せて一口で食べるのがサムギョプサルの美味しいところですよね。このテンジャンチーもちょっとチャドルバギが入ってる分かなり味が濃くて、このチャドルバギのテンジャンチゲ飲むのが本当に止まらない。あったかいから極寒の韓国、本当に寒い体にものすごく染み当たる。そして辛さかな、みなりも本当にたくさんあるから、もう遠慮せずね、全部使い切るぐらい、っていうかテーブルにあるものは全部使っていいので、それをね使ってサムギョプサルだったりチャドルバギと一緒に食べるのがおすすめですね。みなりは結構野菜の匂いっていうのかな、それが強いんだけど、苦さとかもね全然ないから、まあ食べやすい方かなと思う。そして最後の締めはポックンパです。これがねもう醍醐味って言っても過言ではないですね。いくつかお肉だったり野菜を残した状態で炒めてね食べるのがおすすめだそうです。韓国の焼肉のスタイルはそういう野菜とかお肉ちょっとだけ残した状態で一緒にポックンパ作るっていうのが主流みたいなので、僕もね途中で食べきりそうになったって思って、まあそれを止めてしっかり今からポックンパ炒めていきます。炒め方に別にルールなんかないと思うんだけど、まあ、強火、中火から強火で、まあ、素早く炒めていくのがいいと思います。ただ、まあ、僕のスピード見ていただいたら分かる通りそんなに素早くないのであまり気にしなくていいです。とまあ完成したということなので、ポックンパもいただいていきましょうか。ちなみにこの量で1人前なので2人いても1人前だけ頼めば OK です。味わいとしてはキムチチャーハンなんだけど、そんなに辛さも強くないから誰でも食べれる美味しいポックンパですね。こんな形でサムギョプサルと大量の野菜、そしてポックンパまで食べてきて、どういったところがポイントなのかっていうのをもう簡単にまとめていきます。一つ目のポイントはお肉のコリコリ食感、これがサムギョプサルとチャドルバギをさらに美味しくしている要因だなって僕は感じましたね。続いて二つ目のポイントは大量の野菜とトッピング、こんなに出てくるとこもなかなかないんじゃないかなって思いますよ、この韓国のサムギョプサル屋さんだとしても。そして三つ目のポイントが日本人大歓迎っていうところ、こんなにローカル感満載のお店なのに日本人大歓迎で、かつメニューにも日本語たくさん書いてて、まさにうってつけの場所なんじゃないかなって思いますね。韓国語喋れないけど本場のサムギョプサル屋さん行ってみたいっていう方も多いと思うんですよ。そんな時に絶対ここおすすめです。韓国語流暢な方でも本当におすすめできる本場のサムギョプサル店ですね。なんで日本人大歓迎なのかっていうと、社長さんが日本料理大好きな方なんですよ。だから日本人ウェルカム。日本旅行行って日本の料理食べてるインスタの写真とか見せてもらったんですよね。日本語もねもっと勉強したいって言ってあったんで、韓国人とね仲良くなれるチャンスかもしんないしね。じゃあそんなワンドミナリサムギョプサルさんの味、コスパ、接客、清潔感を星5段階伸びていきます。それで発表すると、味5、コスパ5、接客5、清潔感3、総評結果は、超推し、最高すぎてもはやファンです。実はプライベートでもうここに来る予定があるんですよ。春ぐらいだと思うけどね。それぐらいもう、こ
超推しなんで、大満足すること間違いないし、思い出に残ること間違いない、そんなお店なので、ぜひね行ってみてください。チャームゴッスミだ。日本人の方も来たら、まあ、こういったメニュー頼まれますって言ってあったんで、まあ、日本のサイトとかではもしかしたら紹介されてるのかな。ただ日本人が来るような場所とかもそういうの関係なしに、社長さんが日本料理大好きで、日本語とかすごいしっかり書いてあるんでね、こういうお店に巡り合うのってなかなか簡単なことではないと思うから、今回ね、まあ、出会えて本当に良かったなって思います。韓国旅行で本場のサムギョプサル体験したいけどちょっと不安だなと思う方はね、ぜひこちら訪れてみてください。それではご視聴誠にありがとうございました。行ってほしいお店、食べてほしい料理などがあれば、ぜひコメント欄に気軽に書いてね。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。にょーん。